もう大丈夫なんじゃないですか？どうですか？自信のほどは。すいません。大丈夫？リオって言った？いやー、くしゃみなの。あ、くしゃみね。くしゃみなの。どっかになんか何かと思った。リオって言ってないよ。リオリオじゃねえよ。稲妻イレブンやめろ。稲妻イレブンじゃねえわ。そんなに笑うこと？本当だよな、コロさん。コロさん怒って、コロさん怒って。なんで？なんでじゃねえよ。コロさんに怒ってほしいんだって。スバルちゃんが。ほら、スバルちゃん、目でしょ？スバルちゃん怒るんかい。動画分かってない。してません。くしゃみをしてしまいました。はーい。